こら辺結構ひどいですね。七水かなりひどい。うわ、合唱医師陽性以来っていうのを受けてて、はい、ただこっから夜動けなかったんで、医者がどこ誰もいない地域に来て、医療チームを、うん、すずとかに入れると思う、うん、はい、駐車場のところで倒れてる人がいて、急に倒れた人がいるということで、呼ばれて対応しました。多分大丈夫だと思います。もう一つ、神経反射みたいな感じかなと思います。避難生活だからよくあると思うので、しかも熱も出てるみたいだし、インフルエンザとか感染症めちゃくちゃ流行りそうだよね。